今日は1年に一度のお祭り、志津大祭キャンパスフェスタが行われるということで、お祭り好きな私が来ないわけにはいかないですよね。この広い校舎で行われているイベントを隅々までレポートしたいと思います。私たち志津大テレビもこのイベントを盛り上げる勢いでレポートしていきます。それではレッツラゴー。農学部共生バイオサイエンス学科2年の浜野梨紗子です。普段はここから車で1時間ぐらいあるところの千賀町っていうところに棚田があるんですけど、そこで地域の人と一緒に保全活動とかをしています。皆さんすごく盛り上がっていて和気あいあいとされていますねこちらのおすすめのものを教えてください。おすすめは毎年たい焼きをハルフェスト大祭で出してもらっているので、たい焼きをおすすめしてます。毎年やられてるんですね。はい、毎年やらさせてもらってて、今回は粒あんと抹茶生地のあんに、白あんになります。抹茶生地で、はい、ちょっと抹茶あんにしたかったんですけど、抹茶あんはちょっと許可が下りなかったので、抹茶生地という形でやらさせてもらってます。なるほど、抹茶生地すごく興味がありますぜひ食べてみてくださいいただきます。美味しい。 ありがとうございます。抹茶の風味がふわってきますね。さすがに生地にあの抹茶が入ってるだけあって、ふわっと抹茶の香りがしてきて、白あんがまた優しい。すごく美味しいです。あと学園祭の魅力って何だと思いますか？学園祭の魅力はやっぱりなんか学校全体が一つになる感じで、学校だけじゃなくて他一般の人とかも見に来てくれるので、やっぱり楽しんでやれるってことが学園祭の魅力だと思います。